どうも、学校大好き、太田です。ということで、今回は、ついに大学編ということなんですけど、正直ね、行きたくないです。お酒も抜けてないんで。ちなみに、昨日のおつまみは、スマホの種です。もちろんね、僕は、このバッグだけで行ってるんですけど、もちろんまだ教科書など買ってないので何も入ってません。で、まあ、ノートなどは、まあ、隣の人にルーズリーフとかもらおうかなって感じで、筆記用具はこれを持っていきます。なぜ4本なのかというと、もしね、不審者などに会った場合に、シャクシーをするためです。シャクシー！そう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 。はい、ということで、今回は私の大学編をお送りしていきたいと思います。あ、リップ塗っちゃおう。もちろん大学行く前のお風呂など入りまっちゃん。ちなみに昨日の夜も入ってまっちゃん。今大学に行ってる途中なんですが、帰りたくなってきました。帰ろっかねー。はい、ということで大学に到着しました。大学では宗教のことについて習ってます。太陽神ババアやマサイ族は実は目が良くなくて視力は最大で 1.3 しかないなど勉強しております。宗教のことについては僕に聞いてて、あ、今日は人間だからもう特に大学で取るとこないよーん。ちなみに友達はいません。ということで大学が終わったので、大学終わりの勝利の美酒をいただき探検したいと思います。お振る舞い酒。いや、皆さんいただきとんわちゃーん。やべ、目の前に人おった。柔らかい、気持ちいい、わー最高。今日僕が大学で発したセリフはただ一言です。あ、すいません、注射器はもらってませんの一言だけです。死のっかね。ということで今からパチンコ屋さんに行きたいと思います。あ、もったいな。皆さんは大学行ったのかな。行ってみてな。その代わりにパチンコに行くよ。ということでパチンコに向かいます。実家のような安心感。ポケモンのアニメで好きなシーン教えて。あ、霞が水着になるところですね。あ、俺はクチバジムでピカチュウがライチュウに負けてサトシがピカチュウこの雷石でライチュウに進化してあいつに勝とうみたいに言った時に、こんなんいらないって言って雷の石を地面にパーンってした時に手が触れてしまってってなって ライチュウになってしまったし、俺も結構そうです。ピカチュウライチュウになるんだっつってピカッつって、あの尻尾でペチって叩くけどピカッって進化しちゃうじゃん。ダイテンテンテンピカッ、おいとパピー。おおおおお、何に進化する、何に進化するんかな。おお、ノズパス、ノズパスからオクトパスに進化です。おお、やめろ。なんて書いてある？分からん。まあとりあえず お花畑は綺麗ですねって書いてある。お前のお花畑は？僕のお花畑はいつも荒れてますよ。でかお前。花でか。今見たらマジででかい。ああ、殺すぞお前。ヒゲキモ。あ、ヒゲこれ2ヶ月剃ってない多分。うわ。なお前産毛結構ゴリゴリで剃ってこれやから。うわ、あ、なんこいつ、こいつどこに関連つば吐くようになってるの？なんこいつ、ルールマナー捨てたもん。マナーとモラルは称賛で捨てました。おー。あと敬語。なんそれ。ナイキの首飾りみたいな。この動画はまだ出てないから。まだ出てないんで、ちょっとシーンはあんた。小銭ないけん買っとって。ああ、いいよいいよ。買って返すけど。あ、買って返すよ。あ、ちょっと信じとるよ。1時間後には5万円口で。やろ。その未来お前分かっとんな。じゃあ分かった、任しとき。ありがとう。パチンコ終わりましたけど、何か聞きたいことはありますか？あ、あなた今日いくら負けですか？これが僕の全財産です。あすいませんでした、ゲームのカード落としました。しかもこの2000円は山田の借金に消えるという。あ、そうよ、はい、2000円返して。いや、返さない。いや、無理無理。はい、強欲な壺よ。2枚ドローする。2枚ドローする。負けたけん返さない。無理無理。お前嘘ついたのか。前に借りた金なんて一生返さねえや。おい、あれ、沢さん、山田にいくら借金あるんですか？あ、2万借りました。おお、負けちゃったよ。いやいや、早かして、借金2人組、早かして。ちゅうちょ、なんか山田がね、ぽいってなんかお金やってくれたけん。お金くれたもん。ありがとうって思って。返す義務ある。返す義務はないね。そうやろ。な、何借りた方がこれ上の立場にいるの、なんでな。もちろん抵抗するで。あ、どうやって？野口。わあ、野口で。わあ。はい、ということで、パチンコが終わり。あ、おならしました、ごめんなさい。山田ハウスに来ました。イェーイ、今、下痢なので運転してます。プップーン。あと何日？
あ、こんにちは。あ、こんにちは。何を食べてるんですか。お、カニカマです。はい、どうぞ。やらかい気持ちいい、最高。うわっ。何そのゲーム。これ、パックで。絶対おんねえよ。ちょこだれちょこだれ。うん、あるよ。あ、ゆうでー。全然進んでるよ。終わり方が終了やったじゃん。じゃんけんぽい。いやー。わー、防御防御。シュシュッと参上。多分妹でゴムリックス死んだけど。ゴムリックスだったの。あれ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 。シャクシじゃねえか。なんか、シャクシ。俺の人。俺の人。俺の人。違う違う。こう。やめてください、キャプテン。いや、俺キャプテンクロ知らん。ワンピースの好きな人も教えて。あ、レイリー対キラリ。ああ、どんな感じだった。光の速さで金玉を守りたくないんかい。何でそしたらレイリーさんがあーって犯されるの。そしたらクロス。弱小キャラ、弱小キャラ。ザルレイ回以上にガテンクロ肩幅ない。ちょっとあるか。そしたらレイリスさんが完成させようぜ。長いバージョン。あ、長いバージョン。光の速さで金玉を奪われたことあるかい。何で光の速さで金玉を奪われたことあるかい。誰が死ぬ時を知ってるかい。金玉を奪われた時じゃない。ドキドコを食べた時じゃない。おシャキーそれ死ぬわ。金玉を奪われた時じゃないか。何で金玉を奪われた時じゃないか。生きない。あれ、うなほさんですか。皆さん、この開け方を知ってますか。知りません。栓抜きなんていりません。ライターを貸してください。怖い怖い。大丈夫、僕もしたことないからこんな開け方。おおおおバン。びっくりした。おお、なに。あきまちゃん。キザルさん、次回予告お願いします。うん、そうだね。てええー、皆さん光の金玉に揉まれましたよね。それでは次回。なんだって。山田の金玉ももみもみ。おあなた、金玉を光の速さで揉まれたことあるかい。次回ってあなたも揉まれるかもよ。あなたもあなたも揉まれるかもよ。